食と。え、なに？なになに？あー、ついてるついてるついてる。おお、食った。どうも、ゆうとです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回ですね、昭和ジギングをしにジーソンにやってまいりました。相変わらずね、ヒラマサの釣果はちょっと低調なんですけど、最近ワカナが釣れているという情報を聞きつけたので、今日はショアジギング、ショアプラッキングで青物狙ってみたいと思います。それでは早速やっていきましょう。まずはね、足元の晒しからチェックしてみます。すごい足元にね、キラキラとちっちゃいベイトがたくさんいるのが見えますね。今シーバスのチェイスがありましたね。シーバスのチェイスはありますけど、ヒラマサのチェイスはありませんね。ホッパーに変更して沖を探ってみましょう。今日はね、風はそんなにないんですけど、うねりが結構ありますね。予報じゃもっと低い予報だったんですけど、なんか今日は全体的にうねりが強く残ってそうです。なんだ。おお、なんだこれは。え、なに？なになに？おお、青物？よいしょ。え？マジで？マジかよ。いやー、ちょっとまさかのこれ横ですよね。マジかよ。君はリリースせんといけんお魚なんだよな。ついてるついてるついてる。あー、寝魚かな。
え？なんだろう。ああ、なんだろうこれ。ああ、なに？モグライターだ。え？メダカな？え、なんだこれ。潜られましたね。え？あ、取れた。もう何？え？メダカなんですね。いや、でもキラキラしてたね。うん。完全にこれ落ちパクやった。なんだなんだなんだ。あっ、バイ。出た。出たよ。おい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 。湧いてる。湧いてる。横はゲットです。あ、そういうことか。そういうことだね。うん、なるほど。海に返してあげましょう。超かっこいい。ほい。人いると思う？いない。いないと思う。行ってみっか。それではね、移動してきました。もう時刻も4時近くです。夕間詰めはここで撮りたいところですね。まあ、初場所で勝手が分かりませんが、とりあえずトップから投げてみたいと思います。ベイトが入ってるのは見えるんですけどね。ミノーでさらしのチェックもしてみましょう。ベイトはいるんですけどね、ちょっと表層に反応がないんで、メタルジグ投げてみましょう。